皆さん、明日はセンター試験ですね。まあ今そわそわしてるって方も多いと思うんですけども、今までね勉強してきた自分を信じればね、多分明日もねその実力ね発揮できると思うんで、自分信じて明日やってもらえればなと思います。それね、会場のみんな全員緊張してます。みんな同じです。でもその中でやっぱどれだけ自分の世界に入れるかっていうのが大事だと思うんですよ。センター試験直前というものはやっぱ今まで塾の先生とかがここは絶対大事だよって言ってくれたような、まあポイントっていうのがあると思うんですよね。その一つ一つを確認するぐらいで止めておいた方がいいと思います。新しいねことをやりすぎて不安になってしまうと、やっぱどうしてもね心に余裕がなくなってしまうので、そこに心が向いてしまうと良くないです。だからセンター当日っていうのはあまり、ね、新しいことをしようとせずに、今までの再確認だったりとか、あとはまあメンタル面での準備だったりとかをすることをお勧めします。まあ、でもね明日がね不安で、まあ、緊張している方とか多いと思うんで、今回はいつも見てくれてる皆さんのためにね、僕らからも何かしたいということで、ローションの上でこけてはいけませんやってくれます。まあ僕たち15万人ぐらい登録者数がいるということで、まあ全員がね受験生ではないことは分かってるんですけども、まあ大体世の中の15万人ぐらいの受験生を救おうということで、1秒あたり1000人を救えるという仮定ですね。150秒耐えれば15万人全員救えるということで、あ、じゃあ絶対に僕らはね救ってみたいと思います。それではメイクイットポスボーイズセンターオブジアス、わかんな。それではね、今からローションを参りたいと思います。今回使用するローションはですね、花尾さんの部屋に眠っていたこちらのペペを使っていきたいと思います。よし、じゃあ巻いていいですか。いい、巻いて。うん、いいか。うん、あー、ちょっと待って、この辺にしようぜ。じゃあ、うお、やばっ、あ、これやばいわ、これこれやばい、これやばい、全然いくで、お前やばい、全然救えへんかもしれない危ない。さ、これちょっと一回やってみようね。そのまま ちょっとお前お前お前どんどん素早いのっと。じゃあマリオパーティーゲーム、俺に溶かされたら負けっていう。まあね、ご覧の通りね、今ので滑るということが分かってるかなと思うんですけども、でも、この滑りやすい環境下でも僕たち滑りません。そう、もうこれは君たちのためにフォロー固めていきたい、そう思ってます。15秒ごとにお題が来ると、はい、それから立てるだけで、はいはい、では、行きます。よーい、スタート。やっぱりね、こういうね、こういう今僕みたいにね、こういう危ない状況の方もいると思うんですけども、それでもね、お僕のように粘り強くこう足踏み足踏み足踏み粘り強くね、こうやってこうやってね、こうやって粘り強くね踏みとどまる、ジャンプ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 うるさいうるさいOK、USA USA お前弱だしあタイムは結果55秒、55秒、スクエタリーズは55,000人、結構作った結構作ったまあこれでね、55,000人の皆さんはね、ちょっと明日うまくいくいますんで、これね、僕はちょっと残りの分はねちょっと救えなかったんですけど、あとは我が家に託したいと思います。よし、じゃあ頑張ります。それでは用意スタート。はい、そうですね、まあ僕は結構国語で失敗しちゃって、やっぱ国語っていうのは時間配分をねミスると結
結構ね、大きなミスに繋がってしまうので、そうですね、焦らずに。僕の場合は、僕の場合ね、あの、評論文、漢文、あの小説、古文のね、順番に同じなんですけど、あのね、評論文がね、やっぱね、あの、まあ、評論文はね、小説が難しかったんですね。で、漢文アドバイス、ね、漢文がね、漢文はなんかね、問題が難しかったんですよ、割と。で、古典と、広げて評論はちょっと痛たかな。はい、USA 古典と USA、アドバイス、USA 古典とはい、USA 古典と古典とね、はい、ジャンプ古典と1回転ただいまのタイムはね、そうですね、だいたいもう60秒ぐらい。だいたいって いや70秒、だいたい70秒ぐらい。いや今ので1万人変わった全然70秒ぐらい経ちましたので、これで今何人、それで俺が12万5千人、あと2万5千人捨てきれなかった。うわ、あと2万5千人誰か助けてくれへんかな。誰か花尾さんが誰か花尾さんがあと2万5千人を救ってくれる。瀬戸康史のお前記事読んでやんねん。瀬戸康史の誰か、あと花尾さんが、え、あなたはもしかしたら助けに来てくれたんですか。俺が元祖受験の神花尾です。ほんまお風呂入るのめんどくさい。やばっ、やばっこれ。いや、お前さ、また俺のほんまやばい、これやばい、これ俺のまたって90度までいきたいから90度しようない、こういうのちょっと、しかも最近買ったばっかりの僕人気の厚手でやるんです。よーい、スタート。まず受験生、まず焦った試験っていうのは絶対こんな風にして、あ、焦るな、まず焦るな。で、それでいつものシャープ鉛筆はいつものを使え、絶対に尖るな、絶対に13秒。何人作った今ので1番。あー、アディショナルタイム行きましょう。アディショナルタイムです。これ AV みたい。あと12秒で目標は、よーい、スタート。で、席に着いたら、まずあれ、まず敵の顔見よう。前のやつにいるやつの顔を覚え、名前、顔を覚えよう。次元番号、それでも、おい、痛い。ハオさん10秒です。あと、ギリ耐えたんじゃん。あと2秒。じゃあ全員でここで相撲して、負けたやつが30秒負けたなるで戦う。あー、オッケーっす。よーい、スタート。あー、痛い。お前、出てる。わが出てたんじゃん、今のちょっと。だってもうここになってたやん。あ、でも浜田先生もないでしょ、後ろがない。どう後ろがないっていう。あ、そういうことね。そんなん知らんやん。でも俺二人に挟まれてるやん、その代わりで。結構なハンデや。あ、気づかれました。気づかれました。だってお前、分かる、これ今二等辺三角形で、ここの辺が長くて、ここの辺短いから、で、必然的にこれに攻撃当たるっていう仕組みなんやな。気づいた、生まれた。よーい、スタート。おかしい。ええ、まで。絶対耐える、ここで耐える。よっしゃ。うれ。テキサってこんなことやるチャンネルなんや。めっちゃユーチューバーっぽいもん今。俺めっちゃユーチューバーになった気分やもん今。じゃあお前、スクエア取るの。わかりました。
2000人あと2000人じゃあ10秒間俺らの攻撃から耐えながら受験生に励ましてたら終了ってことです。わかりました。1年前のお前を思い出せよ。1年前の。はい、行くぞ。はい、よーい、じゃあで、そのセンター、そこ危ない、このゲーム綺麗にいったね、綺麗3、2、1、10でね、そのセンター速報っていうのをあのね、見たら6、あのね、次の日のね4、あの、あれが変わって3、2、早いやばい、やばいやったぞ、救ったぞよし、これでもう君たち絶対失敗しないから大丈夫、自分を信じれば、もう僕たちを信じれば明日絶対うまくいくから最後にハイタッチしようね。だから俺の1年前の俺俺とハイタッチしようぜ。こんな手でよければな。でもお前もあと半年後ぐらいにはこんな手になってるかもよ。どういう見方は言わないがな。最後俺がお前だとはい、バンザイかな、バンザイをしよう。バンザイ、よいしょ。うわあ。グッドラック、グッドラック。広角カメラ、広角カメラ全然映ってまるって変身でなんとかしろお前